アルジェリア。太陽系最古の火星岩と目される、エルグチェク002が発見された。研究グループによれば、太陽系誕生から225万5千年後の岩石であり、基地の岩石や隕石の中では世界最古だという。アンゴラ。海外駐在員として現地で生活をする場合、アンゴラの首都のルアンダは、東京より生活費が高くなる。ハンバーガーセットは1500円、家賃は60万円程度になるとのこと。ウガンダ。ウガンダのブウィンディ原生国立公園には、世界に存在するマウンテンゴリラの約半数が生息している。なお、マウンテンゴリラを飼育している動物園は世界に存在しないため、マウンテンゴリラを見たい場合、アフリカ中西部の熱帯雨林に出向くしかない。エジプト。ユネスコの世界遺産登録の始まりは、エジプトのヌビア遺跡。ナイル川流域でのアスワンハイダムの建設で、水没の危機にあったヌビア遺跡を救うためだった。エスワティニ。もともとはスワジランドという国名だった。だが、スウィッツァーランドとスワジランドの混合を避けるため、2018年にエスワティニに改名をした。エチオピア。独立を長らく維持してきた、アフリカでも数少ない国家。3000年の歴史の中で、エチオピアが外敵の支配を受けたのはたったの19年のみで、16世紀に、最新兵器だった鉄砲を保有するイスラム教徒に支配された14年間と、20世紀に、実用化直後の航空機を要するイタリアに、毒ガスをまかれ支配された5年間のみである。こうした経緯があり、独立を長らく維持したいと願うアフリカ諸国が、エチオピアの国旗の赤、黄、緑、を独立時に採用することが多い。エリトリア。軍隊に占める女性比率が最も高い国。例えば、エリトリア独立戦争時には、軍隊に占める女性の割合は 30% を超えていた。ガーナ。ガーナでのお葬式は、喪に服すのではなく、音楽とダンスで盛大に祝う。これは、ガーナでは、死は新しい人生の門出である、と解釈されているためだが、2020年初頭に、棺桶ダンスはインターネットミームとなった。なお、棺桶のデザインも特徴的。カーボベルデ。最も人権の自由が保障された国で、バラク・オバマ大統領は、カーボベルデはアフリカ諸国が見習うべき、真のサクセスストーリーであると評した。ガボン。世界唯一の天然原子炉が存在する。20億年ほど前に、数十万年間にわたって、自然発生的に核分裂反応が起きていた。カメルーン。1929年にアメリカで大恐慌が発生した際に、カメルーンは全土からお金を集めてアメリカに寄付をした。その額、3.77 アメリカドル。現在の価値で5500円。気は心。ガンビア。盲腸のような奇抜な国境線を持つ国。これは、フランスが植民地支配していたこの地域を、イギリスが占拠し、ガンビー川から砲弾が届く距離まではイギリス領だと主張したため。ギニア。ギニアは鉱物資源大国。アルミニウムの原料となるボーキサイト埋蔵量は世界第1位。さらに、鉱山単体では世界最大の鉄鉱石埋蔵量を誇る、シマンブ鉱山を要する上、金やダイヤモンドも豊富である。ギニアビサウ。カシューナッツが主要農産物であるが、すべて輸出に回されるため国内で購入することができない。ケニア。大気候帯に位置するケニアは、多くの湖沼が存在しているが、湖沼群の一部とされるナクル湖やボゴリア湖は、世界最大のフラミンゴ生息地である。コートジボワール。コートジボワールは世界最大のカカオ生産国。コモロ。シーラカンスの生息が確認されている、世界でも珍しい国の一つ。シーラカンスは、その考古学的価値から高く販売ができるため、幸福を呼ぶ魚と現地で言われている。コンゴ共和国。コンゴ共和国の首都、ブラザビルは、コンゴ民主共和国の首都、キンシャサと接地しており、他国の首都と接地している唯一の首都である。コンゴ民主共和国。コンゴ民主共和国には、世界最大の溶岩湖が存在する。サントメプリンシペ。サントメプリンシペから真西の方角に、本初子午前と赤道が交わる、経度0度、緯度0度の地点が存在する。この座標00には、広大な海に観測部位が浮いているだけだが、過去の地図ソフトでは、存在しない座標が指定された場合は、座標00であるものとして処理したため、この、座標00の地点が、写真、人、店、猫の位置情報として大量にタグ付けされた。これを面白がった人たちが、大量の写真や人がいるのだから、島が存在するに違いないと言い始め、
この座標00の起点はヌル島と呼ばれるようになった。なお、ヌル島の歴史や地理、挙句の果てには国旗まで作成されている。ザンビア。世界三大幕府のビクトリアの滝が国境に存在する。シエラレオネ。ファミリーマートはシエラレオネ発祥のコンビニ。という冗談は置いておいて、解放された奴隷によって設立された国家であるため、シエラレオネの首都はフリータウンという名称になった。ジブチ。ジブチの首都はジブチ。ちなみに、国名と首都名が同一名称を取ることは存在多く、クウェート、サンマリノ、ジブチ、パナマ、ルクセンブルクが、国名と首都名が同じである。ジンバブエ。バナナという名前の大統領がいたが、法令でバナナと呼ぶことを禁止した。スーダン。ピラミッドといえばエジプトの印象が強いが、世界で最もピラミッドが存在するのはスーダン。セイシェル。セイシェルにのみ自生する神秘的な果実、ココドメールが有名である。この果実は、セイシェルで発見される以前は、海でしか発見されなかったため、海のココナッツと呼ばれ、王族や貴族の宝物となった。なお、ココデメールの木には、メスとオスが存在して、メスの木が女性を連想させる果実を実らせ、オスの木は男性を連想させる花をつける。赤道ギニア。赤道を通過していないにもかかわらず、赤道と名前がつく国。これは、西アフリカのギニアと区別する目的で、赤道に近い方のギニア、という意味で付けられたため。ちなみに、厳密に言えば赤道ギニアは、島と本土の間を赤道が通過している。セネガル。ピンク色の湖、ラックローズが存在する。湖がピンクに色づくのは、もともと海に面していた湾が、砂州などの形成で閉ざされ、海水の輸入が停止。さらに、日射で水分だけが蒸発して、塩分濃度の高い湖が形成されると、塩分濃度の高いところを好む、ピンク色の藻、ドナリエラが繁殖するようになるため。なお、オーストラリアのヒリアー湖も同様の原理。ソマリア。同国の通貨、ソマリアシリングの通貨コードは SOS。なお、シリングという通貨を持つアフリカの国は、すべて元イギリス植民地である。タンザニア。世界最短の戦争である、イギリス・サンジバル戦争が勃発した。所要時間はたったの38分で、イギリスの勝利で幕を閉じた。なお、タンザナイトが発見された地でもあり、宝石商ティファニーの手で世に宝石として知れ渡った。チャド。ルーマニアとほとんど同じ国旗を持つ。同じ色味のトリコロールに、縦横比も同じであるが、若干チャドの方が暗い色をしている。中央アフリカ。チンコ川と呼ばれる河川がある。河川を紹介しただけであり、台はない。チュニジア。スターウォーズのロケ地。主人公、アナキン・スカイウォーカーのふるさとは、チュニジアの砂漠都市、タタウィンで撮影された。トーゴ。トーゴは水辺という意味で、もともとはトーゴ湖北部に位置する町を指していたが、ドイツが植民地支配をした際に、この地をトーゴという名前で世界的に紹介したため、そのまま国名として採用されることになった。ナイジェリア。アメリカのハリウッド、インドのボリウッドに次いで、世界で3番目に大きな映画産業、ノリウッドを擁する。なお、ナイジェリアの GDP の 5% がこの映画産業による。ナミビア。約8000万年前に形成された、世界最古のナミブ砂漠がある。ナミブ砂漠内部は、人類未踏の地の一つに数えられている。ニジェール。国土の多くをサハラ砂漠が占めるため、極度に乾燥しており、雨は地上に到達する前に蒸発する。そのために、ニジェールは、世界のフライパンと通称される。ちなみに、ニジェールは内陸国であるため、昼と夜の気温差が激しく、夜には気温が低下する。したがって、通称とは裏腹に、世界で最も年平均気温が高い国、ではない。ブルキナファソ。ニジェールは世界のフライパンと呼ばれているが、最も年平均気温が高いのは、お隣のブルキナファソ。1961年から1990年の統計情報によれば、年平均気温は 28.29 度で世界で最も高い。ブルンジ。オリンピック金メダル獲得経験のある国の中で、最も貧しい国である。これは、1996年のオリンピックで、同国のベヌステニヨンガボが、5000メートル走で金メダルを獲得したことによるが、一人当たりの年間 GDP は264ドル、日本円で3万360円で、2021年時点でも世界で最も貧しい国である。ベナン。
アフリカ最大の水上集落であるガンビエがある。ここでは約2万人が漁業をしながら生活をしている。ボツワナ。ボツワナ、ナミビア、ザンビア、ジンバブエの4カ国に設置する4国国境が存在すると言われていた。ただ、ボツワナとザンビアの国境線は150メートルほどの距離が存在するため、実際には4国国境は存在せず、3国国境が2つ存在している。マダガスカル。マダガスカルに生息する生物の 90% がその他の地域では見られない固有種である。マラウイ。マラウイ湖の大きさは縦365マイル、横52マイルであるため、1年が52週、365日であることにちなんでカレンダー湖という愛称で呼ばれている。マリ。14世紀を生きたマリのマンサムーサは人類史上最大の純資産を保有したとされている。その額推定40兆円にも及び、1324年のメッカ巡礼の帰り際にエジプトで金をばらまいて金相場を下落させた。ちなみに現在世界一の資産を保有するのはアマゾン創業者ジェフ・ベゾスで、総資産が 19.3 兆円である。南アフリカ。首都が3つも存在する。それはプレトリア、ブルームフォンテイン、ケープタウンの3つであるが、これは行政、司法、立法でそれぞれ首都とすることを法律で規定しているため。南スーダン。2011年に建国された世界で最も新しい国。モザンビーク。モザンビークの政治家グラサ・マシェルは2つの国の大統領夫人を歴任した史上初めての人物である。1975年から1986年まではモザンビークの大統領サモラ・マシェルと結婚。その後航空機事故でサモラ・マシェラを失い未亡人となるが、12年後の1998年に南アフリカ共和国の大統領ネルソン・マンデラと再婚した。モーリシャス。モーリシャスの国鳥はドードー。ドードーは警戒心が非常に薄く、巣を地上に作り、さらには空を飛ぶことができなかった。これはモーリシャスが隔絶された孤島であり、天敵が全く存在しないイージーな環境で進化を遂げたためである。なお西洋人の入植時に格好の食料とされ、人間が持ち込んだ豚やネズミに卵を食い荒らされ、1681年の目撃を最後に絶滅した。モーリタニア。日本の冷凍輸入タコの 37.3% がモーリタニア産。タコ漁は日本の政府開発援助の成果であり、漁業はモーリタニアの基幹産業にまで発展した。そのためにアフリカの中でも指折りの親日国である。あとモーリタニアには世界最大の船の墓場ヌアジブ湾が存在している。モロッコ。ヤギが登る木、通称アルガンツリーがある。ちなみにヤギは山岳などの高くて狭い岩場を好むため、木に登るのは当然のことらしい。リビア。1977年から2011年までの間、深緑色一色の国旗を採用しており、単色国旗を採用していた最後の国家である。なお歴史的には単色国旗を採用する国は割と存在しており、例えばブルネイ、アフガニスタン、そしてフランスが単色国旗を採用していた。リベリア。リベリアの国旗は自由の国アメリカの国旗をベースにしている。これはリベリアがアメリカで解放されたアフリカ系奴隷によって設立された国であるため。なおリベリアという国名自体も英語で自由を意味するリバティに由来する。ルワンダ。女性の議員比率が世界で最も高い国。レソト。レソトは単一の国家に四方を囲まれた最大の国であることは有名だが、領土の最低高度は 1400 メートルであり、レソトは世界で最も最低高度が高い国でもある。故に、レソトは天空の王国と称されている。なお、世界で最も最低高度が低い国は、ヨルダンとイスラエルで、視界周辺のマイナス418メートル。国によらず世界で最も低い陸地は、氷が覆われていないと仮定した場合の南極大陸で、マイナス2555メートルである。